今日はピクニック。うん。最近キャンプに行けてなくて10日間ぐらい行けてないかそうだね。らね。10日以上かもしれ今日のケンのケチくさい話1個していい？ない。何かあったっけ？さっきモスバーガーでナゲット喧嘩してるぞ、ワンコ。あれ、あっちも至る所でワンちゃんたちも喧嘩してる。面白いね。さっきモスでテイクアウトしたんだよね。でナゲット頼んだら、バーベキューソースは別売りになりますけどよろしいですかって言われて、なんか30円とかでしょ多分。40円だもん。じゃあいらないです頼みなさいよって言って爆笑して。いやだって味濃くなるでしょ。でもそのままで食おうかなと思って。美味しい？つけなくて。うまいっしょ。塩ついてんじあ、そう？ゃん。でもついてたらつけるよね。そりゃね、マックだったら普通につけてる。別売りだからやめたってことでしょ。そう。あったら欲しいんでしまあ味変で使いたいかょ。買いなさいって言って買わせました。ら。久々だったね、もうすコンビニとかでさ、ドレッシング別売りのサラダとか嫌でしょ。悔しいでしょ。ちょっと悔しいかも。ちっちゃいドレッシングに28円だっけ。確かに家から持ってきたいかも。私もあれめっちゃ悔しいんだよな。そんなことじゃないのよ今日は。今日はそんな話をしたくてここに来たわけじゃないの。今日は普通にピクニックしてたんだけど、先日インスタで質問募集したんだよね。そうそしたら今年買ってよかったキャンプギア、トップ5を教えてくださいみたいな意見が結構来てたので、今日キャンプギアちょっと積んでたから、せっかくならそれの紹介しようかって今話になって。そう今日はキャンプではないです、ピクニック兼ギア紹介。いや、ここめちゃめちゃいいな。ピクニックスポットとしては御殿山公園ってところに来てるんだけど、最高。焼肉もできるんだよね。昔来たよね。10年ぐらい前。付き合ってる時に来たんだよ。いやなんで俺の T シャツ着てくんだよ。しかもそれめっちゃ気に入ってるやつ、最近買ったやつだから。まだ券1回ぐらいしかしてないよね。そんな違和感なかったんだけど。だって15分ぐらい私ずっとニヤニヤしてたのに気づかなかったもん、券着てること。15分ぐらい経ってから「おーい!」って言って「ふざけんなよ!」何怒ってる？ケンがティッシュなくなった後に補充しない。いや朝私が寝室のティッシュ使おうと思ったらなかったの、中身が。これは多分どこの家庭でも一緒だと思いますが、最後に取った人がティッシュの補充をするっていうスタイルで間違いないよね。でそれ俺が今日の朝怠ったっていう話で、なぜか毎回ケンが当たる。そう、圧倒的に使う頻度が俺めちゃめちゃ多いのか、すごいのよ。なんか鼻をほじほじやめろよ言うの。鼻の環境がね、その日のなんかコンディションを左右するらしいんだよね。早く本題に入らないと。早く本題に入らないと。綺麗にしてたの今、人様に見せるから。あ、そう。ベスト7。ちょっと順位は不動なんですけど、はい、これからいく？そうしよう。これ買ったものじゃなくて恐縮なんですが、お友達から前田夫婦からいただいたスノーピークのノクターン。これは毎回使ってるね。これはね、なんだろう、うっとりする。質が上がった、キャンプの質が。ですごい取り付けも簡単だし、私たちが大好きなコンパクトだし、これだけだからね、買うもの。確かにね。まあこれもだけど、だからコンパクトなところも気に入ってるし、ゆらゆら揺れる小さな火が何とも癒し、家でも使える、これなら。これ本当おすすめだよね。ランタン迷ってる人いたら、なんだろう、メインの光にはならないけど、娯楽用。前田夫婦もそれだけいいって言ってくれたら、さすがに僕たちも欲しくなってきましたって言ってたよ、この間。なんか今年すごいランタン買ったんじゃない？これはもらったんだけど、これ以外でもキャプテンスタックのオイルランタンを2つ買ってんの。買ったね。
あとこれも買ったじゃん。それも。あ、そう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 。これ後で出てくるんですけど、まあこれに行くかい次、これの紹介に。前も冬キャンプの道具紹介の時に言ったかもしれないけど、俺らのまあ小さなテーマはコンパクトなんだよ。だからこれから出てくるやつも結構コンパクトなものが多いです。めちゃくちゃコンパクト。もう一個買ったランタンとしてはこれがちょっと待って、これがね、JXO っていういや本当うちらあんまりね、あれメーカーとかにそこまで詳しくないんですよ。詳しくなくて、ただコスパがいいと思ったものは結構聞いたことないメーカーでも買ってみるタイプなんだけど、口コミが良ければね。Amazon チョイスとベストセラーだよね、大体買うのになってて、口コミも4以上ついてたらまあ買うよね。これは最大800ルーメンの USB 充電式のアウトドアランタン LED ね。2個セットで2900円とかで買えるんだよ。そうだからまあ1個1500円ぐらいか。でめちゃめちゃ安い。しかも800ルーメンってすごすぎるよ。ここでこの USB の充電もあるし、これはもともとついてないのよ。この状態で来るんだよ。でこのカラビナは100均で買ったやつをつけたんだよね。でこのカラビナつければテントの中の上の引っ掛けるところにかけといて、で夜インナーテントに移動するときにただこれをまたインナーテントの方にピュッて移動させるだけで、なんかもうほんとめちゃくちゃいいのよ。でトイレ行きたいときはね外してそうピュッて取って、これでこのタイプの懐中電灯の役割もあるし、このサイドが光るこのタイプもあって、でこのタイプも3色あるんだよね。この暖色と、あれ2色か2色だ。で光の段階も3段階ずつあって、でこの懐中電灯のパターンもめちゃくちゃなんていうの、範囲が広いんだよね。遠くまで届くよ。なんか街灯1個もないめっちゃ森みたいなキャンプ場でもちょっと照らしすぎてテントの人に迷惑なんじゃないかなっていうぐらい光る。気をつけて使わないと。もう夜遅い時は小さくっていうか足元になるべく向けて照らすようにしないと逆に光りすぎてるぐらいで優秀です。なんか口コミ今見たら、安くていいけどバッテリーの持ちに難ありって書いてあったんだ。でもなんか夜からつけ始めれば、その日は持つじゃん。まあそうだね。2日は持たない。まあ2泊は厳しいかもしれない。まあそれはなんかその値段相な感じ。あと冬とかね、電池の持ち悪くなるでしょ。そうだっけ。でも2つあったら、まあね、片方消えても片方使えばいいから。これはねめちゃくちゃコスパいい、おすすめ。3つ目、それ100均シリーズいきます。昨日が夫婦大好き100円ショップ、これだよね。今年買った、これちなみにもう上半期の買ったものの中から選んでます。去年買ったものとかは入れてません。でこれはダイソーの丼、ステンレス食器だ。これは前田夫婦が使ってたのをパクったなんか貸してくれたんだよね、一回食器うちら忘れた時に。親子丼作った時かな。2人が持ってるものだから、めちゃくちゃいいものだと思って、なんかモンベルとかそうすごいいいやつなのかな。さすがいいもの使ってますねって言ったら、ダイソーですよって言ってて、こんなキャンプにぴったりな丼がダイソーに売ってるのかって衝撃を受けて、すぐ買いに行ったんだよね。300円商品なんだけど、なんかめっちゃ軽いんだ。もう素晴らしい。めっちゃ軽いし、もちろん落としても割れないし、火にも強いし、丼系のご飯にも使えるし、ラーメンとか入れた時に熱くならないんだよ。手がね、中が真空みたいになってる。で冷やし系のそうめんとかもラーメンもなんか麺類も食べれるし、もうなんか何にでもオールマイティーに使えて、深さもちょうどよくて300円。これはね買いです。お買い得です。これはいいよね。まあまあちゃんと重なるからそんなにかさばらないし、で同じくダイソー商品のこれね、ステンレスマグ。これはなんか正直今3ヶ月ぐらい使ってて、なんか結構汚れがなんか結構目立つね。引っ掛け傷みたいのができちゃってて、全圧のやつも1000いかないぐらいなんだよね確か。でこれ600円でしょ。これダイソーで600円だったらもうちょっと傷つきにくい素材のメーカーのものの方がいいかもしれないけど、とりあえずこのステンレスマグはすごくいい。買ってよかった。このステンレスマグが来たことでお酒ライフがレベル上がったよね。
確実に上がったね。で朝のコーヒーとかも、今までうちら普通のコップで飲んでたからもうめちゃくちゃぬるくなってたんだけど、1時間経ってもあったかいし、でそのレモンサワーの氷は次の日まで置いといても残ってた。あれびっくりした。だからこれはダイソーに限らず、どのメーカーでもいいから、ステンレスマグあった方がいいですよっていう話、いいですか？こんな感じで。こんな感じでいいですかね。残り3つ、こちら最近登場しましたキャプテンスタックのミニコンロ、これがね、これすごい便利だよ。そう、こんな感じで使うんだけど、洗うのもさ楽だったでしょ。なんかね、夜ご飯も朝ごはんにも共通して言えるんだけど、炭で焼きたいんだけどそれほどの量じゃない時ってあるじゃん。焼き鳥だけ焼きたいけど、フライパンで焼いてもちょっとなっていう、で朝は朝でちょっと魚とかウインナー焼きたいんだけど、フライパンよりも炭で焼いた方が。それこそハマグリとかじゃん。ああ、そうそうそう、ポンポンってこう2個ぐらいさ並べて、でも焼くものがハマグリだけしかない。そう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 、あるよね、そういう時。うちらしかないか、そんなのあるよね、みんなあるよね。わざわざ炭起こすのも大変だし、だからといって焚き火で焼くと燃えすぎるし、みたいな時にこの受け皿にちっちゃいヤシの実のこれね、これね1個置いてね、ライターで20秒ぐらい当てたらすぐつくんだよ。ボーボーついてね、でステーキ4枚分まで焼けるってやつなんだけど、これじゃなくてもいろんなシリーズあるんだけどさ、この着火剤はね。でもとりあえずこのコンパクトさがめちゃくちゃ良くて、この間初めて鮭焼いてみたんだけど、すごい使い勝手良かった。ケンさんにバトンタッチしました。で残り2つ。はい、これですね。これ多分一番かもしれない。今年1？確かにめちゃくちゃいいよね。これがね、このサイズ感でランタンスタンドだね。でブランド名がヤエワーカーズさんのランタンスタンド。今まで俺らさ、俺の父さんから借りてたあれコールマンかな、ロゴス、ロゴスだ、間違えた。ロゴスのランタンスタンド使ってたんだけど、もう多分ね4倍ぐらい、いやもっとあるか、5倍ぐらいあるかもね。幅もあるし長さもあるしで、それは三脚なんだよね。だから安定性はこれよりあるから、大きくなるのも仕方ないんだけど、これも別に安定しないわけではないんだけど、あっちのロゴスのやつは3点で支えるからより安定してる感はあるかもしれない。これつなげると1本になるんだよね。こんな感じでくるくるね。色味もめっちゃいいね。なんて言うんだろう、モスグリーン。いいよね。このなんかさ、1本だけでさ土に刺すタイプのランタンスタンドに憧れてたんだよ。憧れてた。1年ぐらいね。でも1年ずっと買わなくてやっと買って、これいくらなんだっけ？これがね確か3000円ぐらいだった気がする。3780円、で 10% オフのクーポン適用もあるから、それ考えたら3300円。早いね、計算。この人割引率の計算本当早いんですよ。ほら、カラスも笑ってる。いいんだよ、いいことなんだよ。いいでしょ。素晴らしい。でこれ実際刺してみる？刺せる？あれないけど、あれ。軽く刺してみるわ。こういう感じでペグみたいな感じで打ってはめるだけ。こんな感じ。めっちゃ簡単じゃない？でこういうのもついてくるんだよ。こういう感じで通すじゃん。でここに閉めて設置できる。めちゃいいじゃん。めちゃめちゃいいじゃん。だから地面が例えばコンクリートとかで釘じゃないや、ペグ打てない時でも使えると。全然 OK です。素晴らしい。で上はこう二股になってるので2つランタンかけたり。いいね。いやこれが一番買ってよかったものかもしれないな感じが。で最後、やべ、喧嘩だ。そして最後の商品は？そして最後がこちら、おがっち我が家のおがっち。なんだかね、その気の抜ける名前。ごめん、これが一番じゃない？そうだね。我が家に革命をもたらした。なんか最近おがっちいること普通になってきてるけど、当たり前じゃないよ。ちゃんと感謝しよう。いつ足が折れるかわかんないし。でもこれは足折れないと思う。
じゃあこれ、本当に10秒で立てれるから今やってみる。いいよ。もう一回。このおがっち2サイズあるんだよね。正方形と長方形。でうちらが買ったのは小さい方。こちら女性でも片手で持てます。軽いです。軽い。俺は軽いと思うけどね。軽くはない。普通。でも片手で全然持ってるサイズではある。サイズと重さで、こちら10秒で立てれるので。10秒ちょっと持ってるんじゃん。いけるかな。ちょっと待って。じゃあ俺数えるよ。よーいスタート。1、2、3、4、5。あれそうか、足伸ばさなければめちゃめちゃ速いんだ。だから開くだけだったら5秒でしょ。せーの。3秒。やばいっしょ。めちゃめちゃ速すぎ。だからまあ10秒以内でハイバージョンも立てれる。めちゃくちゃいいのよ。めっちゃいい。俺らさ、このコールマンの監督チェアもさ立てるの速いし、これ多分2秒でいけると思うんだよね。ボンってやるだけだからね。でこれ8秒でしょ。10秒でキャンプできる。ピクニックはできる。全部片付けてチェックアウトまであと15分ぐらいあるから、ちょっとだけゆっくりするみたいな時に、最後の1個が時間かかるものだと、ちょっとそわそわするじゃん。このテーブルは最後までこのテーブルが残ってたとしても、バンだから心置きなくね、残りの時間を楽しむことができます。これめっちゃ質問来てたんだよね。おがっち結局3ヶ月ぐらい使ってどうですか。めちゃめちゃいい。で色もいいし、傷つきにくいよ。これなんか近くで撮ってみて。確かに全然傷ついてない。ここも剥げてないしね、この。全然剥げる感じじゃないし、汚れもつかないし、なんか爪とかで仮にクーッとかってやっても全然跡がつくような感じじゃない。1箇所ぐらいついててもねおかしくないけど、でも全くついてないからめちゃめちゃいいっす。で3段階かな、足は高さ。これはね買ってよかった。今年一買ってよかったものですね。そんな感じかなっていう結果になりました。大して買ってないか。ね、今年上半期買ってよかったなんかベスト5教えてくださいってコメントもらった時に2人で考えたんだけど、あれ物買ってなくないってなって、まあ買ったもの全部良かったみたいな感じ。だから下半期に期待。今テント買おうとしてますからね。そうね。まあ昼間家そんなに頻繁に買い物しないのでちょっとだからこそ慎重に選んで買ってるっていう意味では参考になるかもしれませんが、買うときは本気です。買うときは本気で。でギアはこんな感じですかね。はい、ちょっと時間がまだもう少しありますので、皆さんからいただいたキャンプにまつわる質問をちょっと2つ3つ答えようかと思います。1回のキャンプの予算は決めていますか？いや決めてないよね。食べたいもの食べてるから、あまり予算は気にしないけど、でも全然使ってないんじゃない？あとその北海道のキャンプ場もめちゃくちゃ安いので、本当に安いところだと無料だし、だいたい600円とか800円とかそのぐらいかな。1000円以下。めちゃくちゃいいオートサイトで1人2000円ぐらいじゃない？あ、1人2000円するか。かな。なんかたまに6000円とかするところあるけど、そういうところはあんまり行かないかも。大人数で行くんだったら割安になるけど、2人なのでだから平均したら5000円とかじゃん。お酒とかは全部家にストックしてあるやつ持ってくるから毎月クラシックを箱で買っておりまして、そこからポンポン取ってるだけなので、実質そのスーパーでそのキャンプの日に買う食材とサイトの料金だったら5000円ぐらい。なんかすごい高級な貝とか買った時で7、8000円かな。最近キャンプを始めたのですが、ギアでここはお金かけろっていうものがあれば知りたいです。寝床じゃない？あ、寝床だわね。寝床と防寒。まあ冬ね、やるなら、冬っていうか春秋やるんだったら防寒と寝床。そこだけにお金かけたよね、俺らね。でそれ以外は結構安物でコンパクトなもの。あんまりその絶対このブランドがいいみたいなのもないので、
Amazon でちょっと駆け出しのブランドが出してる新商品みたいなのも買ってみたりするし、でその寝床はうちらはバックのインフレーターマットだっけ、使っててあれが8ミリかな、快適な8ミリ8センチだ、8センチ8ミリ8ミリ8センチ8センチ、あれはすごいいいよね。めちゃめちゃいい。であとはコットとかも持ってるんだけど、多分コットの上にインフレーターマットを引いたらもう完璧だと思う、でもインフレーターマットだけで十分寝心地がいいので、コットは最近使ってないんだよね。コットが悪いっていうわけでは全くなくて、ただ単になるべく少なくしたいからなくてもいいんだったらまあなくていいかみたいな感じで使ってないだけで、冬は使うかも。あとだから寝袋とかか、寝袋は奮発したよね、一番高級かもしれない、あ、冬キャンプのおすすめギアっていうのも去年撮ったから、それも見ていただけると、キャンプ場を選ぶ時の基準はありますか？いや夏だったらやっぱ湖、景色重視、広大さとか、まあ、でも設備もそこそこ気にしてるんじゃん、最低ラインこのぐらいはあってほしいなみたいなところはあるでしょ、そうだね、トイレの綺麗さまあまあ気にしてるかもしれない結構日沼夫婦さん野営とか調整しないんですかって言ってくれる人いるんだけど、トイレな、いけるかな。でトイレとかがもうボットン系、でいけるとは思うんだけど、今の段階では気にしてるよね、トイレの綺麗さ、あと隣との距離とかも結構気にしない、北海道ってそんなに激混みで隣と近いキャンプ場ってそもそもあんまりないんだけど、なるべくサイトの区画が広くて、それこそこの間行ったワンダーランドとかさ、あとニセめちゃめちゃ広いよ、ニセコのサヒナとかも、プライベートな感じだよね。そうそう、一つの区画がめちゃくちゃ広くて、隣のサイトとの間に普通に木が立ってて見えないとか、そういうレベルで、そういうところがやっぱり隠れ家っぽくて好き、こんな感じか、なんか他にも夫婦のことについてとか、なんかおすすめのソフトクリームとかなんかいろいろ聞いてくれた質問はあったんだけど、今回はちょっとキャンプに関することを拾ってお答えしました、参考になるか分かりませんが、今日はこれぐらい。ちょっと話し始めると私たち長くなっちゃうので自粛します。今もなんか1個の質問に対して結構尺使ったね、長くなっちゃう。私がね今日お酒飲んでないからまだいいけど、これでお酒飲んで夜に撮影してお酒飲んでってなったらもっと長い。そう、一つの話がねくどいのよ自分で分かってるんだけど分かってんのよ自分で。まあでも面白いよ。何が面白い。剣だけでよせっていうのそんな感じで、なんだか雨が降りそうなので帰ります本日もご視聴ありがとうございました。それではまた。島は車にいます。